皆さんこんにちは、イメージコンサルタントの二上由美子です。今回の動画はユニクロと GU のアイテムを使用します。ナチュラルタイプに似合う甘めのスカートスタイルと辛めのパンツスタイル、2つのコーディネートをご紹介いたします。今回の動画もチャプター機能をつけておりますので、赤いタイムラインから見たいところへサクッと飛ばしてみてください。それでは早速参りましょう。ナチュラルタイプの夏子さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。これから2つのコーディにチェンジしますが、今の気持ちは？違うタイプの自分を見られるっていうのがドキドキ、まあ、ワクワクしてますそれでは早速2つのコーディを見てみましょう。お願いします。まずこちらは可愛らしい印象の甘めスカートスタイルです。まず色味もすごく柔らかくて、大人の女性でも自然に可愛いって感じを出せますよね。上下ともに布をたっぷり使ったコーディネートですね。布がたっぷりあることで柔らかさが出て、フェミニンな印象が出てきます。次にこちらはかっこいい印象の辛口コーデです。色味は全体的にダークトーンでまとめてあります。あとナチュラルの方に似合うポイントとして、長め太めですね。はい、とてもかっこよく決まっていると思います。それでは甘めスカートスタイルのコーディネートに使ったアイテムのご紹介です。まずトップスに選んだのはユニクロのローゲージタートルネックセーターです。はい、いかがですか？はい、可愛いと思いますけど、まあ、お店で選んでる時からあ、着たいって思ったんですけどすごい可愛いですよね、はい、ありがとうございます。ナチュラルさんは、まあ、ローゲージって結構それが知れ渡ってきてると思うんですけど、うん、はい、ナチュラルさんだけがハイでもミドルでもローでも全部似合うんですよね、うん、ただシルエットがとにかくゆったりしててほしい、はい、でその中で大人っぽいとか高級レストランに行くぞみたいなね、うん、はい、そういうコーディネートの時はハイゲージでゆったりシルエットのドルマンニットとかがすごいいいんですけど、はい、ちょっと可愛らしくっていう時はやっぱりざっくりの方が可愛さは出ますよね、うん、ハイゲージでゆったりだと、うん、エレガントな雰囲気とかにも作れるのかなと思うので、女の子っぽくっていう時にはこういうざっくりしてるものの方がいい意味で少女感、うん、が出てなんかいいのかな。少女感、はい、いいと思います。あと色もね、まあ、ちょうどスプリングタイプなので、はい、その優しい白って一番大人の女性でも可愛さをごく自然に演出できていいなと思います、はい、ボトムスはユニクロのアコーディオンプリーツロングスカートです。骨格タイプとしてはプリーツスカートはもちろん OK なんですけど、プリーツスカートもいろいろありますよね、うん、ナチュラルさんが避けていただきたいプリーツは2つ、うんうん、1つがペラペラで透けるような感じの素材のもの、うん、もう1つが最近人気のテカテカすごい光ってる輝いているタイプ、はい、それはやめておきましょう、うん、こういった普通の布のナチュラル感のある素材を使ったものの方がいいですね、はい、であと丈もね、少しでも長い方が似合いますよね長すぎても着られちゃうことはないですし、ナチュラルさんには長い方がバランス取れますよね、はい、今ユニクロだと同じデザインのスカートでも2つの長さ選べるのとかがあるので、長いのもちょっと試着でチャレンジしてみるといいですかね。そうそう、ナチュラルの方って小柄な方でも結構巻き下着着こなしちゃうんですよ、はい、こちらのコーディネートは下もソフトなライトなベージュで、上がアイボリーで優しい配色、ワントーンコーデですね。この配色で優しさを出すっていうのも、甘口辛口ってもちろんデザインの影響もありますけれども、うんうん、色による影響も大きいので、そこも取り入れていくといいかなと思います。夏子さんはパーサルカラーがスプリングでしたよね、はいはい、スプリングです。なので、まあ、ちょうど一番得意な配色ですよね大人の女性はこういう配色で甘さを出していくと、はい、本当に自然に甘さを出せると思います、うん、ここまでのコーディネートでいかがですか？骨格診断で似合うものだと全身にしても心地よく、あ、なんかこんなに可愛く着れて楽しいなって思います。高見えしてますよね。 ありがとうございます似合うものって結構高見えするんですよね、はい、うん、なんか大人の女性になると少しその高見えするっていうのが結構ファッションでは大事なのかなって最近思っていて、そう思います、ここからは靴、バッグ、アクセサリーを一気に紹介します。ユニクロ GU 以外のアイテムですので、アイテム探しの参考にしてみてください。靴ですね。はい、スウェード素材のショートブーツ。うん、ポイントとしてはスウェード素材。あとは
ヒールが太い、細くても似合いますけれども、うん、太いものも似合うので、うん、まあ、トレンドを取り入れるという意味では、うん、太いヒールいいですよね。あと足首のところのバックルもナチュラルに合う感じですよね。次バッグなんですが、エンボス加工の表面がこうザラザラというかボコボコっとした素材感のバッグですね。こちらもまあもうワントーンで白でまとめてっていうところもいいですね。甘口コーデなので大きなバッグ持っちゃうといきなり甘くなくなっちゃうんですよね。もうとにかくバッグって、ね、大きさが大事なんで、ちょっと小さめを今回は合わせたい時に、ただ小さいのではなく、はい、ナチュラルさんの得意な巾着スタイルが何気にこう取り入れられている、うん、厚みもあるんですよね、はい、持つところの紐の部分もギュッて結んである、そこポイントだと思うんですが、そこも太くてこうしっかりしている。アクセサリーですね、今ピアスをつけてますね、はい、うん、こちらを選んだポイントがもし分かれば、タートルネックで首周りがモコッとした時にはなるべくこう髪の毛とかアクセサリーすっきりまとめた方がいいのかなと思ったりもするんですけど、髪の毛もこう骨格の周りを包んであげたりする方が柔らかくなるかなと思ったので、ダウンスタイルにする分ピアスは大きすぎずでも小さすぎずっていうのを選びましたが、いかがでしょうか。ちょうどいいサイズ感だと思います。それ以上ちっちゃいとやっぱりナチュラルさんはもっと大きくしたいバランスがってなりますよね、はい、でも大きくなると辛くなっちゃいますしね。そうですね、そうですね、そうそう、ちょうどいいと思います。ありがとうございます。それではナチュラルの方がお洋服を選ぶ時のポイントがあります。まずナチュラルの方はとにかくサイズ感、はい、大きいものを着るんですよね、うん、今着ているのが XL、はい、そうですよね、 XL を着てます、うん、で身長ちなみに何センチでしたっけ。身長163センチあります。163センチで、はい、細いので、まあ、S が入る163センチが、うん、XL を着てこういう感じです、うん、大きいの着て変だなって感じは一切なくて、こういうデザインでゆったりしてて可愛いなっていう風に見えると思うんですけれども、うん、とにかくもう2サイズもさらにでもいいんですけど、うん、大きめを選ぶといいと思います、うん、試着してみて どの程度がちょうど自分が素敵に見えるサイズ感なのかとか、うん、いろいろ試してみるといいですよね。そうですね、ぜひ自分のちょうどいいサイズ感を探してほしいです、うん、辛口派の皆さんお待たせいたしました。こちらの辛口コーデに使ったアイテムの解説です。まずトップスの方なんですが、ユニクロのクルーネック T シャツ半袖です。このアイテムのポイントですが、まあ、こういうスラックスに合わせてというこういうコーディネートに T シャツを投入しても違和感がないのが、そのナチュラルさんの特徴というかポイントですよね。むしろこなれた感じでかっこいいっていうところですね、はい、うん、素材が結構厚みがあってしっかりしてるけれども、うん、シルエットは若干ゆったりめ、あえてサイズこちらもね、はい、大きいサイズを持ってきてるっていうところもポイントですね、うん、はい、XL でしたっけ。 XL 着てます。こちらのアイテムは GU の肝ベルト付きワイドパンツです。 GU 出てきましたね。出てきました、はい。パッと見こうウール見えしてるっていう、うん、ウール 100% ぐらいの雰囲気出てますもんね、うん、あと硬さもしっかりある、そういうところがナチュラルの方に似合うポイントですね、うん、それからやっぱりなんといってもワイドパンツが得意ですよね、はい、ワイドパンツ、はい、あとはチェック柄もナチュラルの方の得意な、うん、柄ですね。似合うポイント、素材と形と柄と全部揃っているのかなと思います、うん、いかがですか。いろいろ試着してみたんですけど、こういうタックが入ってるのが結構いいのかなと思ったんですけど、どうですか。そうですね、ナチュラルの方はタック絶対必要なので、うん、絶対必要本当は2タック欲しいですよね。あ、はい、わかります。でもストレートなラインでこう、はい、切れ目のアイテムでも、うん、タックが入っていることによって似合ってくるというところがありますね。なるほど、あんまりこの辺がつるんとしてるより腰回りからボリュームが出た方がナチュラルにより似合うってことですね。そうです、そうです、わかりました。こちらのアイテムはユニクロのスフレヤンベルテッドロングコートです。似合ってますね。ありがとうございます。丈が長いというところがまず似合うポイントですよね、うん、それから素材が厚みがあって、はい、ニット調というんでしょうか、はい、うんうん、そういう素材も合ってますよね。ポケットがちゃんとついて、ナチュラルの方ってポケットが似合うっていいですよ、実用的で似合ってて、はい、そこもポイントですね、うん、色の方は辛口コーディネートということで、はい、モノトーンとダークな色でまとめていますけれども、うん、はい、いかがですか。普段あまり着ない。普段そうなんです、あんまり全身ダークトーンっていうのは着ないんですけど、やっぱり素材とかデザインが似合ってると、あ、いいじゃんってちょっと思っててこれからなんか結構取り入
れたいなって感じました。そうですよね、はい、こうユニクロ GU だとアイテムを何個も持って買いやすいかなと思うので、うん、お仕事の時とかデートの時とかもその時の気分とかテンションに合わせていろいろちょっと持ちたいなって思いました、うん、挑戦しやすいですよね。そうですね、挑戦しやすいですね、うん、ここからは靴、バッグ、アクセサリーを一気にご紹介します。ユニクロ GU 以外のアイテムなのでアイテム探しの参考にしてみてください。まず靴ですね。プレーンなヒールパンプスですよね、はい、辛口でまとめてここでハードなものを持ってくると、うん、マニッシュに行っちゃうので、うん、足元に女らしいものを持ってくると、うん、全体のバランスがすごく取れると思うんですよね、はい、他にはどんな靴が合いますか。今日のコーディネートだと、うん、フラットなパンプスの形をしたようなものってありますよね、はい、うん、もう合うと思いますが、それも多分スウェードが良くて、うん、あとはあのスニーカーもこのコーディネートはいけますね、うんうん、結構こういうパンツとかだと、うん、おじ靴とか行きたくなる人が多いと思うんですが、はい、うんうん、この流れでそこに行くと、うん、辛口というよりまた違うテイストになってしまうのと、うん、あとショートブーツも合わせがちだと思うんですが、はい、ちょっとやりすぎ感が出て、うん、こうこなれなくなっちゃうっていうのかな、うん、っていうのがあるかなと思います、ね、なるほど、こなれるテクニックですね。ありがとうございます次はバッグですね、はい、やっぱり辛口だったら大きくしたいですね。そうで、ちょっと大きめに、ね、ちょっと大きくしたいですね、はい、結構こうシンプルといえばシンプルなんですけど、うん、地味にならないのがナチュラルの方の特徴ですね、うん、素材感がやはりボコボコ感があるというかね、つるんとはさせないよっていうところですかね、はい、うん、そうですね、うん、カチッとした箱型ではなく、うん、なんなら畳んで潰せるような、そうです、そう潰せます、潰せますよね、はい、そういうバッグが得意なんですよね、はい、うんうん、畳めるぐらいのくたっとしてくれるものの方が雰囲気出るというか、うん、そうですね、はい、うん、いいなって思う、自分でもなんとなく思います。いいと思います、はい、次アクセサリーが大きなピアスですね、はい、形がまず丸じゃなくて楕円がいいですよね、うんうん、あとはそれだけ大きいものをつけても自然につけこなせる、あとは素材ですね、打ちっぱなし風のつや消しのタイプが完璧にナチュラルの方に似合うものですね、はい、さらにゴールドでスプリングサイズ、はいはい、こういう色だとこうシルバーがいいのかな、ゴールドがいいのかなってこう悩んじゃうんですけど、そういうのはどうやって決めたらいいですか。今日はショッキングピンクですとかねそこにゴールドいってしまうとやはりトロピカルになってしまうので、そこはシルバーにした方がいいけど、モノトーンだったらやはり自分のお顔が綺麗に見えるゴールドを選んだ方がいいですね、うん、ありがとうございます、はい、ナチュラルさんの着こなしポイントです。いわゆるこうちゃんと着ていただいてます、はい、ちゃんと着ました、ちゃんと着ました、いかがですか、はい、身動き取れない感じなんか違和感があります。やっぱりナチュラルの方は許される限り前開けといた方がいい、さっきみたいにやはりほどいて後ろでゆるっと縛るぐらいが似合いますね、はいはい、そちらのナチュラルさんの良さが出ると思います、今日はユニクロと GU のアイテムを使って2つのコーディネートをご紹介しました。こちらのコーディネートとても似合いでした。ありがとうございます実際に着てみていかがでしたか。はい、もうすごく着心地がいいのと、やっぱり素敵でしたって言っていただくと気持ちも上がるなって思いました。普段ユニクロとか自由使います。あ、使います。よくこううろうろとしてあのショッピング楽しんでるんですけど、で骨格診断の目線からしっかりこう似合うものが分かるとこう賢いお買い物ができる気がしてまたワクワクしてますやっぱり人気のアイテムってすぐなくなっちゃうので、そうですね、こまめにちょろちょろ近くを通ったら覗かないと、はい、そうですね、はい、実は私も今日はもうこういうテーマなので、はい、GU ユニクロ合わせてきました。着心地いいですね。あ、やっぱりそうですよね、似合うものってなんか着心地もいいんですよね、すごい。前回の徹底解説の動画に対してこんなコメントをいただきました。アフターがかっこいいのに女性らしくて素敵でした。ありがとうございます。身長が150センチしかないのですが、ナチュラルなので似合う服が少なく悩みです。低身長ナチュラルに合うコーディネートも教えてほしいですということなんですが、うん、時々聞くんですけどね。何でしょう、こう言ってしまうと身も蓋もないんですが、はい、結構身長問わず似合うもの共通してたりするのが骨格診断なので、うんうんうん、で小さいからこそなんか大きいの着ちゃったら
なんかダメなんじゃないかっていう思い込みも結構刷り込まれてる可能性もあるんですよね。そうですね。で、加減はあると思いますが、もともと大きめが似合うということは、うん、同じ低身長さんの中ではすごく便利なタイプのはず。なるほど。そうですね、はい、最近 EC サイトでも、はい、モデルさんの写真だけではなくてショップの人たちとか、はい、社員の方がね、うん、来てくれてて、ちゃんと身長書いてくれて、書いてありますよね。で、自分と近い身長の人を見て、はい、こんな感じかなって見たりすると思う。見ます結構150センチ台の小柄な子もいっぱい出てて、最近だとワンサイズの洋服とか多いので、うんうん、確かに大きいんですけど、はい、着こなしちゃってる子がポチポチいるんですよね、はい、あ、ナチュラルなんだなみたいなサイズ調整は大変だと思うんですが、うんうん、ゆったりしたもの、長いもの似合うと思っていいですよね。そうですね。逆に大きくて困ってるっていう、うん、私は結構気持ちが分かるものなんですけど、ナチュラルさんだと身長が高くて困るのは、多分既製品がもっと長いスカート履きたいのに、私が履くと長くないとかね、ちょっと丈が短い感じで、私も結構そこ長いの探すの結構苦労するの。ナチュラルさんもきっともっと ね長いのが似合うから。そうです ね今探せばあるので、ぜひ探してほしいなと思います。今回もご視聴ありがとうございました。自分の骨格タイプについて知識がさらに深まりましたでしょうか。この動画がいいと思っていただけましたら、グッドボタン、チャンネル登録をぜひお願いいたします。ここでお知らせです、うん、骨格診断アナリスト協会の方でオンライン検定がスタートすることになりました。好きな時にご自身のスマホやご自宅のパソコンから受験することができます。3級は2級から先はテストセンターに行く必要があります、うん、1200円で受けられます。12月18日の朝10時スタートしますので、うん、ぜひ挑戦してみてください。こちらはですね、何で勉強すればいいのって思うかもしれないんですが、3級は協会のホームページから出題されるので、うん、ホームページに書いてある情報をしっかり読んでいただければ合格できるはずです。この動画見てると結構理解できてるので ね、うん、そうですね、合格しちゃうんじゃないかと思います、はい、ぜひ受けてください。次に骨格診断ヘアスタイリング講座が12月からスタートいたします。こちらはスタイリングの基礎から始まりまして、その後に骨格診断別に似合うヘアスタイリングをショートスタイル、ミディアムスタイル、ロングスタイル、それぞれしっかり学んでいくというものになっています。12月の初回のレッスンは特別講師としてドラマとかテレビ番組などで活躍している現役のヘアメイクさんが登壇いたします。詳しくは ICBI のホームページをご覧になってください。最後にパーソナルカラー実務検定3級試験が8月からスタートしています。今年の12月末まで期間限定でワンコインで受験ができます。自宅のパソコンからでもスマートフォンからでも、受験できます。公式テキストは12月書店に並ぶ予定になっています。3級はカラーについて勉強したことのない方対象としています。ファッションショーを見たり、ネットを見たりする中で自然に入ってきているおしゃれと色についての知識がどのくらいあるか、まずは腕試しで楽しんでいただきたいという内容になっています。この後ぜひスマホから受験してみてください。次回も骨格タイプに合うアイテムをご紹介します。次回は私も大好きなザラ編です。ぜひお見逃しなく。チャンネル登録はこちらから おすすめ動画はこちらから見てください。お願いします。